どうも山田俊明です。ちょっと昨日ですね、昨日というのが12月8日に起こったことをお話ししようと思います。旅行の話です。私も年末年始に旅行を計画していて、すでに、2カ所かな予約をしていました。大分県と熊本県、2カ所の宿だったんですけど、実はね、自分が希望しているのが、正月三が日どっか泊まりたいな思っていて、ただもう予約遅かったんでこれ取れなかったんですよね。具体的に言うと、この YouTube にも出てきている湯布院の、湯布院別邸いつきっていうお宿なんですけど、ここが本当にすごく素敵で、で話を聞いてたら、お正月って特別料理が出るっていう話を聞いてたんで、これ食べてみたいな思ってたんですよ。ただ取れなかったんで、一応電話をしてキャンセル待ちをしてました。もし空いたら連絡くださいというような話をしてたんですけども、その連絡がですね、昨日来たんですよ。山田様、空きが出ました、予約どうしましょうか。もともと12月の27日ぐらいやったかな、に予約をしていたのを、いわゆる日程変更という形で、お正月に泊まれるようになったんですけども、その時にお宿の方から言っていただいたのが、12月6日に発表されたんですけども、大分県民が使える県内旅行の県民割、これが隣接する県の皆様も使えるようになりました。ワクチンは打ってらっしゃいますかという話だったんですよね。なんでワクチンを2回打っていれば、1泊1人5000円の割引プラス2000円のクーポン券がつくということを言ってもらって、これね、適用になったんですよ、私。だからお正月の休みが期間ありますけど、その日程をずらして、いわゆる12月6日以降に新規予約っていう形になったので、大分県民割使えることになりました。だからワクチンを打っているのが、私と妻が2回打ってますので、それで条件を満たすことになります。隣接の福岡県から行きますから。なので2人で1泊1万円の割引プラス1人クーポン券が2000円ずつつくんで、4000円分のクーポンももらえるということなんですよね。でこれ調べてみたら、今コロナの状況が落ち着いてるので緩和されてるんですよね。もともとはおそらくいろんな都道府県が自分の県内だけでの旅行への割引をしますということで予算があったんですけども、福岡県もそうですよね。秘密の旅っていうのがありましたが、これも隣接する県の人たちも使えるようになったっていうニュースを聞きました。これが順次準備ができた自治体から対象を広げていってるようなので、皆さんももしかするとその対象に入っていく可能性十分にあります。だから福岡県に住んでれば、お隣ですよね、山口とか佐賀とか、長崎やちゃうか、熊本、大分、こういったところのいわゆる割引の条件、もう一度調べてみると、あ、実は対象になってるじゃんいうことがね、出てくると思います。なんでちょっとね、私はあと熊本県も旅行の予定を組んでたんですけど、熊本県調べてみたら、今日時点ではまだ県民だけっていうのが対象になってるんですけど、全国的な流れからするとおそらく隣接する県に対象が広がっていくと思います。なのでそういうところで見れば、熊本の阿蘇に行ったりとか、黒川温泉行ったりとか、小国町に行ったりとか、山鹿市に行ったりとか、こういったことも福岡県民は割引対象になる可能性が今後出てくるということなんですよね。なんで、ぜひ皆さんも年末年始の予定、お得に過ごすというようなことであれば、一度県民割の対象拡大、隣接する県民も対象になるよっていうのを見てみてはいかがでしょうか。私が参考にしたのはですね、こちらのサイトで、本当に詳しく最新情報が、チェックされてました。で、ツイッターがどうやら一番情報として早いそうなので、こちらの方にリンク出しておきます。概要欄にも出しておきますので、ぜひ皆さんも年末年始の旅行の参考にしてみてはいかがでしょうか。県民割、それからその先の GoTo トラベルというふうに続く、旅行大好きな私としては非常に注目度の高い話題だったので、速報でお伝えしました。ぜひ皆さんもチェックしてみてください。